夜逃げ？松前大花です。東京から来ました。旅館で暮らすなんてなんか急にドラマチックですよね。死ね。あんたは今からうちの従業員。みんこちゃん、なこちゃん、3人とも同い年ってことで。ダメ旅館にはダメ仲居しかいないのか。重要なことには口挟まないでくれるか。過ぎたことをいつまでもごたごた抜かすんじゃねえ。仕事なんだと思ってんの。何やってんだろう私。お花さんでもどう人に伝えていいかわからないことあるんですね。二人のこともっと知りたい。でしゃばるな。ちょっと寄り道していきませんか。自分だけの力じゃまだ何もできないんだから。今の自分じゃない、もっと素敵な自分にたどり着けたら。